JR 静岡駅の新幹線の上りのホームは各号車で長い列ができていて、大きな荷物を持った人が続々と新幹線に乗り込みます。今日は花ぼむに会いに行くの。ブキンタンカモ。今年から新卒なので、これから東京の新しい家に引っ越すって感じですね。引っ越しウィークでしたね。美味しいものがいっぱいあって、まず最初に旅行するなら焼津が一番だと思います。名残惜しいです。午後5時現在の東海道新幹線自由席の乗車率は、上りの光が 110%、こだまが 70%、下りは光が 40%、こだまが 30% となっています。続いて道路の状況です。中日本高速道路によりますと、午後5時現在、東名高速上り、神奈川の大井松田インターチェンジから御殿場ジャンクションの間で16キロの渋滞が発生しています。東名新東名ともに上り方面の混雑のピークは明日の見込みです。